はい、皆さんこんにちは、ヴァンネリングリュウジです。では This is a Police の85日目になりますね。続きの方をプレイしていきたいと思います。スポーツシューズ店離縁目的のマラソン大会企画、市営のトイレの大幅改修が必要と専門家の発言、これ何が問題だったんでしょうね。あとは全ての路線でバスの本数が追加、これはいいですね。マラソンはね、結構僕毎日ジョギングしてるんですよね。ツイッターの方ではね、いろいろそのあたりも話はしているんですが、で、メモの方が市庁舎マフィア警察署で知らぬ狸の川山陽ということで、全部家々がついてるけど、これ本当にわかんないな、毎回。結構ね、タイに遊びに行くのに体を鍛えてはいるんですけど、おっと、フロリドか。フロリドがいなくなるの痛いな。昨日賭けに負けて車の鍵を飲み込む羽目になったんです。昨晩から血便が出ているので病院に行かせてください。まあ、血便が出てるんだったらね、病院に行ってもらいましょう。腕章は、そうだな、バスティアン、新しく入れたバスティアンにしようかな。バスティアンはね、ご覧の通り能力が非常に高いんで、バスティアンに頑張ってもらいましょう。結構ね、ずっと頑張ってやってきた成果もあり、少しずつ、筋肉が大きくなってきたり、体が絞られたりっていうところに対して反応があってね、やりがいを感じているんで、引き続きやっていきたいなとは思うんですが、アーティスカコーポレーションか。これこんなには出せないよな。だって6人でしょ？ボイド所長、私はロン・アティスカと言います。まだお会いしたことはありませんが、私の名前についた素晴らしい高層ビルはご存知のはずです。ということで、これ来てますよね。ただ今だったら始まって直後でしょ？ 6 人出す？そしたら、結構なお金が期待できるんじゃないかな。すぐ戻ってきてもらいましょうね、すぐ。と言っていたら事件が起きたか。市へのリクエストは全部やりましょう。で、武装強盗のカフェブリッツ。これ結構人数必要ですね。4人の男が旗を振ってトラックをレストランの外に停車させると、運転席からドライバーを引きずり下ろしたとレストランの料理人から通報。今男たちがトラックの中を調べている。しかも男の1人が斧を手に持っているぞ。4人の男が旗を振ってトラックをレストランの外に停車させる。よし、これはちょっと賭けに出ましょう。一旦何もないものと思って見なかったことにしよう。誤報だと信じたい。で、タレコミ屋に500払いましたね。で、フリーバーグ小学校のゆすりか。武装強盗の方は、もっとその前にロンアティカスですね。あなたと私ならきっと最強のチームを作れます。私のリソースとあなたの能力、向かうところ敵なしのことです。ご要望があれば何でもおっしゃってください。リーズナブルな価格で喜んでお引き受けいたします。まあ、それなりに成果はあったということかな。しかも1万2000ドル。これ1万2000ドルって結構ですよね。だって1万2000ドル、まあ、今の US ドルで換算するとですけどね、この1万2000ドルって120万相当ですからね、円換算でね。では、武装強盗の方は、死に死亡が死者が出てるな。やっぱりまずかったかな。フリーバック小学校のゆすりですね。体育教師が生徒から金を受け取って成績を操作していると複数の生徒から通報。これでも警官が出ていくような事件じゃない気もするんだけどな。まあ、でも出しますか。1人残しててもしょうがないんで、3人出動させましょう。ちょっと死者を出してしまったんで、まずは市長の顔色をうかがっておかないといけないですね。
ドライバーたちが市役所の駐車場に集まって自動車税の増税に抗議。目撃者は彼らはタイヤに火をつけたりしているが、それ以外の行動は平和的だと話した。これただ タイヤに火をつけてる時点で全然あれですよね、あの平和的ではないですよね。とりあえずどれ、うん、そうだな、レイグッドにホックスマン、さらに暴走車を出しましょう。だから何も一人で行けとは言ってないんだよな。そしたらちょっと時間を考えて先にこの聖ヨハネ大聖堂の暴行事件の方に人を出しましょう。年配のホームレスの男が大聖堂の壁に立ちションベンをし、それを目撃した教区民が激怒。教区民はホームレスの男を地面に叩きつけると足の裏を殴打してこう叫んだ。汚らわしい動物め、お前にこの血を歩く資格はない。なるほど、まあ、これはちょっと行き過ぎた行為ですよね。じゃあスカンロンに、これだったら言ってくれるでしょう。で続いて不審人物の方に行きましょう。理性をなくした様子の男性から金切り声で通報。男性がキッチンに座っているとメフィストフォレスのような悪魔が酒を飲みにやってきたと言い張っている。忌まわしい悪魔ね、捕まえてくれ。これどうだろうな、なんかものすごくこう法の匂いがしますけど。でゆすりの方ですね。休憩時間に警察が体育館に到着。体教師は警察に気づくと逃走しようとした、うん、これは完全に黒ですね。出口はチェーンで封鎖。窓はスチール製の分厚い網で覆われている、うん、医学射撃、これやりすぎですよね。手錠を取り出す。落ち着け、話がしたいだけだ。まあ話がしたいだけだにしましょう。焦った体育教師は体育館にあるロープによじ登った。これありましたよね、体育館に。あとはあの武道場みたいなところに。僕はあの柔道部だったんですけど、柔道部 あの武道館にもありましたね。これを登って降りて登って降りてみたいなことで胸筋を鍛えた覚えがありますけど、教師に続いてロープによじ登る。ロープを火で燃やす。勤務時間が始まったばっかりだからゆっくり待つとしようと。ロープで火を燃やすはやりすぎなんで、じゃあここは教師に続いてロープによじ登って筋肉を鍛えましょう、胸筋を。これ女の女性ばっかり行きましたけど、誰がよじ登ったんでしょうね。で不法集金の方ですね。これはマリニアックにディクソン、さらに護送車出して行ってくれるかだな。行かないよね。となると戻りを待ちましょうか。まだ18秒あるので戻ってこれるかな。ただ武装強盗事件も起きてるんで、どうかな。さあでは先に不法集金の方に行きます。不法集会の方に行きましょう。バースティーにディクソン、マリニアック、さらに護送車を出して、3人体制ですね。で武装強盗の方、こちらはというとブローカーであるトニー・ビンガムが、口早に電話口で話した。青い野球帽をかぶったバカな男と道端でトラブル。男は私の背後に来ると背中に銃を突きつけた。そして私の財布、腕時計、ゴールドの指を盗んだんだ。そして通報しようと公衆電話を探していたらまたあの男を見かけたんだ。ここからベト鼻の先にいるということで、ここはバスティアンにホンテノット。バスティアンはね、能力ご覧の通り長いんで大丈夫でしょう。では、報酬物件ですね。やっぱりなぁ、誤報の匂いがプンプンしましたね。飲み仲間と悪魔を見間違えた。こんなことってあるかな。で、暴行事件の方はというと、こっちは逮捕してますね。まあ、立ちションベンしたぐらいでね、暴行まで発展したら、ちょっとまずいよね。で、破壊行為、視聴者からか。これちょっと今無理なんだよ。誰もいないんだよ。ちょっとダメだな。誰も出せない。悔しいな。出したかったんだけど、人。市民にしても出てるしね。では、追加で人が必要。じゃあ、スカンロン出しますか。スカンロン。通りにいる人物のうち2人が野球帽をかぶっている。あ、なるほど。1人はダッションベンしません、ね。2人を注意深く観察するか、青い野球帽をかぶった男を確保するか、黒い野球帽を
をかぶった男を確保する。これは青い野球帽でしょ。容疑者は警官を攻撃すると銃を取り出した。あーテーザー銃で、男を撃つか通行人を盾にするか威嚇射撃をするか、まあ、通行人を盾にするは論外なんで、テーザー銃で男を撃ちましょう。さすがバスティアン。で郊外の事件の方は、退役軍人のダニエル・クロケットは彼の隣人の学生が継続して玄関先に排便すると訴えている。見てくれそこからなんかベトベトだ、ごめんなさいね見てくれそこら中ベトベトだ、どうにかしてくれなあ。こういうやついるんだろうな世の中には。じゃあここはライグウッドにドレイク、この2人に行ってもらいましょうと思ったけど1人で行けるんだ。じゃあライグウッドだけでいいかな。まあ、レイグウッドもね、能力値305あるヒゲのおっさんなんで、対処してくれるでしょう。さあ、じゃあ、彼らが事件を解決していってほしいけど、まずは、不法集会の方ですね。こちらは4人送って、護送車も出してると。完璧だね。すぐ戻ってきて。で、暴行の方ですね。工場での相次ぐ賃金カットに激怒したアデア・オーディーズは上司に勢いよく殴りかかった。オーディーズはかなり暴力的だったため、彼の同僚が警察に通報。アデアはいつもトラブルを起こしていてすぐに怒る。ただ今回はいつもと違っている。目は血走っていたし凶暴な野獣のようだった。しかも上司を妖怪金属のタンクへ突き落とそうとしたんだとしゃがれ声の鉄工員が言った。まあ、これはやりすぎだな。じゃあバスティアンにドレイク、この2人でいいでしょう。おっとこの事件を3人行かないとダメ。じゃあホックスマンに行こう。金はねまだ半分もたまってないんですね。目的の、真犯人は近所をうろつく野良犬だったということですね。まあ人糞ではなかったということですね。クソまみれの便所っていう、便所っていうのはね。では、麻薬の密売。港にある複数の車が武装した男たち、大勢に囲まれているのを目撃者は見た。彼らはコンテナから不審物を下ろしていた。なんかね、ガセネタの匂いがするんですが、まあ、スワットと護送車、両方出しましょう。もう一人連れてけって、じゃあここはディクソンを出しますか。やっぱりね、警官に余裕を持たせておきたいんですよね。さっきみたいに視聴者からの依頼に対応できないんで。アデア・オーディーズは防護服を着て妖怪金属のタンクの上に立っている。意識のない上司の喉元をつかみ野獣のように叫んでいる。なるほど。容疑者と被害者をタンクから遠ざける。威嚇射撃をして容疑者を正気に帰らせる。容疑者を撃つ。これ威嚇射撃したりするとさらにね、逆上する可能性もあるんで、容疑者と被害者をタンクから遠ざけましょう。さあもう夜の22時3時、そろそろ帰りたいけどな。最近ちょっと僕もね、社畜っぷりを発揮してるんでもう帰りたいですけどね。カーショップヘルズホイール、ホイールですね。匿名の人物から密告。地元の車販売店がヘロイン密輸に関わっているらしい。ヘロインはスペアタイヤの中に隠されている。調べれば上がるとその人物は言った。もうこれ完全に垂れ込みですよね。かなり確証が高いんで、マリニア家にレイグッド、この2人を派遣しましょう。きっちり確保してきてもらいたいですね。麻薬の密売の方はスワットチームも出してるんで、無事にいい確保して、さらにヘロインをマフィアに横流して金をゲットしましょう。麻薬の密売は、なるほど、偽りだった。車販売店の評判を傷つけるためにライバル企業が仕組んだのだと。やられましたね。では警官はまだ戻ってきてませんが、
所長は一足早く仕事を終わらせてもらいましょう。はい、というわけで85日目ご覧いただきました。いかがでしたでしょうか。次回は86日目ですね。続きをプレイしていきたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。